その毎度ありがとうございますということをいかに力強く表現していくかということによって憂いが違うなという感じがありましたね。はい、だからやっぱ感謝の力っていうのは人を引きつけるんでね、はい、ですからそういう意味でそれを信じるかどうかだけの問題ですね。で実際仕事やってるとそれ信じれるようになりますね。で会社がねやっぱりそういうことをあまり認めとらん会社だとありがとういう空気がないのに一人だけありがとうございますにとってもちょっと変だと浮いちゃうとか、そういうことはあると思いますよ。ですけどやっぱ自分で例えばそうやって美容師さんの店を開かれたらそこではやっぱりお客さんにどんだけね、感謝をしていくかという、お客さんは感謝する店好きだからそこへ集まってくるということですよ。だからそれでも真心で自分で抱いたんだけどうまくいかんというところは本当はまだ真心が磨かれてないと。ありがとうじゃあどんだけ言ってるのとか話が300万遍言ってから言ってるのとかね。そうしないと自分では真心だよと言っててもそれは押し付けてる真心であって押し付けたらもう真心じゃなくなるということですね。はい、でそのところで反省していただくと分かってくると思いますけど、はい、人間は自分というものは知らないんですね。そう私は信じています。はい、で根性は自分の人生の長い人生の永遠の人生の中のほんの一コマ、この80年なり90年なりの一コマを生きているだけだと。はい、でそれで本当は来世のために根性を生きてるんだと。ね、ちょうどフィルムをずっと見るとフィルム一コマ一コマはその一つのそこに瞬間的な映像ですけどこれずっと流すと動きますよね。でそういうことで全部流すとやっぱり人生はずっと流れてるんだと。はい、でそういうことをやりながらね心がどんどんレベルアップしていくというかね、徳がレベルアップしていくというかそういうふうになっていく人生が、やっぱり人生の生き方として、いいんだろうと。根性だけじゃないよと。根性で徳を作ったら来世にも持っていけるよと。お金は持っていけないけど徳は持っていけるよと。なぜやったらみんなの心の中に徳を、あの人はいい人だとか、思ってもらうわけだからそれは相手の記憶に残ってるからまた生まれ直ってくるときにみんな生まれ直ってくるんだから自分の味方みたいな人がどんどんおるもんで仕事やっても妙にスムースにいくよと。うまくいかんときにはやっぱりどうしてもやっても一生懸命やってもうまくいかんときやっぱりちょっと過去用の祝言があるから根性においてはよっぽど恩返ししとかなあかんと。だいぶやっぱ過去において人を傷つけとるから根性きついよと。こういうふうに考えた方が輪廻転生ということと因果応報ということを考えたらみんなうまくいっちゃうんですよ本当は。この2つだけでね世の中は全部丸わのようになるだろうと思う。輪廻転生、どっちみち死なないんだと。でそれとずっと因果応報で自分が与えたものが受け取るものでこれは根性死んでしまえばもう受け取らんでもいいと思うと根性の話であってそれは実は来世にも全部借金として残っていくんだと。で根性は例えば税金でも予備を納めれば来世になったらその税金を納めたやつがまた戻ってくるから自分の欲しい時にいくらでも戻ってくる。貯金してあるんだと。宇宙銀行みたいなこれを考えると割と楽にいくんじゃないの。それが現実はお金これがなくなっちゃ困るとか何とか思ってるとそこに縛られてるとなかなか解決つかんけど輪廻転生がねちょっと興味持たれたということはこれはねすごく分かる入り口に立ったということですよ。全部評価しちゃうんですよ。輪廻転生と因果応報が上がったら大体のことは評価しちゃうんですよ。まだいろいろ転送がありますけど肝心要の転送です。よろしいですか。私の場合は
朝ね仏壇の前でやる時にはもう3000回やっちゃうと40分やっちゃうと線香1本立てるとちょうど40分なんですよね。でその間に1本燃えるまでありがとうありがとうありがとうって言ってるということ。それから車にね乗ってる時にありがとうありがとうありがとうって言ってる。でこれもなんですね40分ぐらい車1日もっと運転か80分ぐらい運転してたもんですから、ですからそのうちの半分ぐらいはありがとう言っとっても大丈夫な時間があると。このようなことでね目処つけてやってました。はい。ちょっと崩せないかなけど、人と会ってる時は言えないしね、ご飯食べた時言えないしさから結構なことですね。まあね本当はね学問何もない時からねみんな天命に生きとったわけですから、ですから自然に生きると天命に生きるということに本当はなるんですけど、世の中いろんなね仕組みができてきてね、でそれとこうやっぱり調和していかないかんもんですから、ちょっと忘れちゃうというか、そんなことで、意識を持っとらんと忘れちゃうということがあるんでね。これ私はね簡単にお話してるんですけど、自分の名前に天命があると。本当はどういうお名前ですか？それはよしという意味をね、輝かせるっていうのがあんたの天命ですよね。よしって。これはすごくいいことですよね。よしってね。美しい、そうそう、美しいことですよ。美しくていいことですよね。そういうよしの持つ意味をですね、土が2つあるから、これ多分ね、塀が立派な塀の中に人が住んでるという意味だと思うんですけど、こういう塀のあるうちですよね。そういうのが外から見ると、なかなか立派な人が住んでるんじゃないかなっていう感じがしますからね。そういう人生がやってみたいということで、そういう天命を自分で決めて根性やってみるんですよね。ですからお金も儲けてもらってみんなから「いいね」って言って「よしよし」とそう、それは天命がね、私はね名前に現れてると思うんです。名前はみんな愛の名前がついてるんで、喜びの名前ですね。でそれを輝かせると周りが喜ぶんですよね。よしというのはやっぱり天国のうちの住宅みたいなもんですよ。そういう住まいなんですよね。土で囲まれてるんですからね。そういう一つ、いい言い方をしてください。別にお金のことだけはなくて、精神的にも高いということのね、言い方をされるとすごく嬉しいと。自分の中でワクワク、誰も褒めてくれんでも自分はすごく幸せだと、そう感じることができると思いますよ。私も直感についてはね考えてみたことがあるんですけど、その時はやっぱり直感真理なりということでね、それはどういうことなのかって言ったら、人間は本来ね規則がないから、規則のない時に直感で生きとったと。それでちゃんと人間生きとったと。みんな楽しく生きとったと。だから直感で生きるということが一番原点にあるんだろうと。ところがいろんなね規制があるからね、例えば計算間違えるとね税務署から叱られるとかね親役から叱られるとかいろいろありますがね、だから正確に正しくみたいな正しくっていうのは本来ねそういうことじゃないんだろうけど、だけどやっぱり法律ができるとねそれを合わせなしょうがないんで、そこにね直感だけではいかん配慮がいりますがね大丈夫かなとか言って、
誰か傷つけるんじゃないだろうかとかね、またその法の世界で、非難を浴びるの嫌だしね、そういう配慮がいりますね。だけど直感は真理で、本来直感でみんな人間っていうのは生きとったんやと。法律もない時に。だけどそれがやっぱり英語でこう直感でいくと、今度ね、力の弱い人は支配されるから嫌なんでね、迷惑かけると。だからそういうやっぱりルールというのを無理なく無駄なく美しくとかね、支配せずされず傷つけずとか、まあそういうのを私はまあ唱えては考えては、まあ調整してるわけなんですけどね。はい。よろしくどうぞ。やっぱりこのリズムというのが人間もね春夏秋冬というリズムがあるでしょ。それと同じようにこの経済もリズムがあるんだと。でそのリズムがどうも80年で回転してんじゃないかと。これもね時世によって変わってくるんですよ。いろんな条件によって変わってくるんですけど、しかし今は80年で回転してるなと、見てるんですよね。だから80年前どういうことがあったんだと。でそれからその先どういうふうになったというふうなところから、だから安倍さんが政権取った時は13年ですか。そうするとそれは昭和8年になるんですね。で今は15年ですから、今は昭和10年ですか。昭和ね、その8年から10年なら10年12年というものを見通しますと、前も株が3倍ぐらいになってるんですよ。だから今回も3倍になるんだろうと。こういうまあだから7000円の安値の株は2万1000円まではいくと。だからもうちょっと先にはね、やっぱりこれインフレも入ってきますから、金の価値も落ちてくると思いますけど、この昭和15年っていうのはやっぱり日本がすごく盛り上がってるんですよ。三国同盟でガクガクガクお祭り騒ぎやったんですよね。でその明けの年に今度戦争になってシュンとした、戦争になってまた盛り上がったんですけど、勝った勝ったで盛り上がったんですけど、そういう時期があったんですよね。だからそれが今期に直すと昭和20年が盛り上がる時なんですね。あとやっぱり今度オリンピックがあると。でこれでそういう昭和15年の盛り上がりと同じような盛り上がりがあるんだろうと。でところがその21年からは、いわゆるその開戦な X デーというのが起こってくるんだと。それは21年かもわからんし22年かもわからんし、もう誰がやっても何ともならんわと。これは、もうこんなこと初めてやった以上は決定しちゃった以上はもうどうしようもないという事態が起こってくると。でそこまでが勝負なの。そこまでに体制しっかり作らないと、次の世を開く開き方をはっきりしておかないと危ない。これは私のそういう考え方は80年説。でその明治からどうも80年説が合ってるんですよね。ですからテレビもね花もいもそうですけど、やっぱり明治の混乱期一般庶民はどんなふうに受けたんだということをやってますし、それから朝ドラのね朝が来るってやったあれもね、その両替商が、新政府になった時にえらいお金を取られて政府にお前のところ何百両よこせっていうようなことで、そういうねものを命じられて、それであとなんか非常に、なんですね、国債は交わされたわ。その頃社債です。社債っていうのかな。やっぱり藩の金だから国債だわね。地方債みたいなのね。そういうものたくさん交わされて、それでね、それ保証しないよってくるもんだから、領がなくなったよっていうもんだから、領は決済せんでよろしいってないんだからっていう乱暴なことやったのでね。
まあその金を集めて、そういう政府の国際型、今でいう銀行みたいな仕事をしたところがね、えらい混乱が起こったと。混乱が起こったのは朝ドラで、ね、両替商で豊かだったのが百姓やってるとかね、まあ、銀行に乗り出したというね、まあ、見先の利く人、また石炭に投資して、石炭業に今変わるというのは、主人公の場合は石炭に投資して、ね、それぐらいにして新しい時代にどう適応するかということをね、まあ、やってますけどね、やっぱり今の時代を映してああいうのを見てるとやっぱり時代を予告してるんでで NHK はもうそういうことをもうずっとこのところ何年も幕末のことやったりねなんかして時代の変化来るよっていうことを口では言わないけど映像で一生懸命見せてるからね警戒しなさいよって警戒警報を出しとるわけ、本気になってやるといきなりバーンと来ちゃうからねパンクしちゃうでね、